彼女を歌にするならどんな言葉が似合うだろう。俺は春樹さんのことは何も知らなかったけど、彼女が俺の世界の全てだった。暇つぶしに訪れたスタジオで俺は春樹さんに出会った。彼女に言われるまま感情に任せた歌を歌った。空っぽだった自分の器が意義のある何かで満たされていくように感じて嬉しかった。春樹さんは思い描いていたような天使ではなかったけど、それでも抗えなかったのは、愛も変わらず春樹さんが俺の世界の全てだったから。彼女の隣に必要とされる存在になれたら、それだけだったのに。日下くん、いたんだ。会えてよかった。マキさん、クラスメートのマキさん。真面目に授業出ろだの、テスト受けろだの、お人よしでおせっかいな変なやつだけど、俺の中身なんて何もなくて空っぽで、そういうの自分で気づく時が一番虚しい。空っぽじゃない、何もなくなんかない。誰よりも真剣に俺と向き合ってくれるマキさんのこと、ちゃんと歌にしてみよう。なんとなく今までとは違う歌が書けそうな気がする。温かいって光、清廉潔白、日だまりのような。彼女を歌にするならどんな言葉が似合うだろう。マキさんとなら新しい世界が見られる気がするんだ。ごめん春樹さん、俺。スタジオカバナ。